ステンドグラスが非常に美しい神楽橋がここからは近いのでございます。それから、まあ、何と言いましても美味しいお魚あるいはお寿司食べてくれるお店がここでは一日の高くに取ったりあっちからの水曜日の水曜日の水曜日の観光客の方も含めてお楽しみくださいませ。
の線が見える大きな空間、琥珀物語。世界の雑貨、ガラス堂へお越しのお客様は、こちらでおりください。発車します。お待たせをいたしました。次は庄川口、庄川口でございます。見えてまいりましたのが、我が母校、新港高校でございます。Thank you.